ポケモンの擬人化初心者が最初に手を出しやすいのって、やっぱり1位はサーナイト？サーナイトは擬人化っていうかそのまんまでは。フェローチェ、ニューフィアとか言うじゃないか。擬人化初心者といえばブイズじゃね？サーナイト、ブイズ、ルカリオ。あくまで擬人化、初心者だからがよくは関係ないとして、初心者が手を出すのはとりあえずこのあたりの印象。御三家ポケモン。虫ポケは X だとモスノウがめちゃくちゃ擬人化人気高かった。どういう点が需要を呼んだのか。まつげが長いのと服装が想像しやすいとか。とりあえず特徴的な耳や尻尾つけとけば擬人化になるブイズやピカチュウが強い。サーナイトやエルレイドは大体似たようなデザインばかりになっちゃうんだよな。最近はポニオとかモモワロウも結構見かける。やっぱ性格とか関係性書かれてるとやりやすいんかね。 X なんかはそういうの擬人化民の大好物だからな。そいつらに関してはストーリーにがっつり関わってるわけだしなおさら。無垢な少年っぽい容姿で頬に赤丸つけてて耳つきフードかぶってるピカチュウの擬人化1万回見た。擬人化となると不思議な薬シリーズを思い出すな。マスカーニャとかいう擬人化不要のポケモンも出てきた。胸郭が小さくて大天使が外寄りだからもともと女の子骨格してる。なおポケモン的にはオスの方が多い模様。球根は大体はそうキツネ耳。女は関係性とかから創作寄りの擬人化するのが多くて男は対戦重視で擬人化チョイスが多いイメージ。双方に人気があるのはミミッキュ。ホルードじゃね。あいつからウサギ抜いたら完成だぞ。ウサギはやっぱりミミロップが圧倒的やろ。自分は虫ポケの擬人化をやろうとしたけど挫折したから虫ポケは上級向けだと思う。あくまで個人的な意見だから異論は認める。やはり王道の EV ですかね。エビワラーやサワムラーは元となった人になりそう。ハブネイク擬人化したらアザミになりそう。